샤도잉 일본어 일본어 뉴스로 일본어를 배워봅시다. 전국적 모 경계, 쇼다에어 일본도 올해는 역대급 더위입니다. 가장 북쪽에 있는 후카이도마저 무려 40도에 육박하고 있다고 합니다. 일본어 뉴스를 통해 일본의 여름 날씨와 열사병 대책을 알아보겠습니다. 전체 뉴스를 들어보겠습니다. 全国的に気温が早いペースで上がり、各地でうだるような暑さが続きます。最高気温は昨日と同じか、さらに高く35度以上の猛暑日地点が増えそうです。内陸ほど気温が上がり、大分県日田市で39度と、九州北部は40度に迫るところもあるでしょう。 特に北海道では北見市と帯広市は39度予想、実際に39度まで上がれば、共に過去1位の値を更新することになります。全国的に体に応える暑さで熱中症に警戒が必要です。こまめな水分補給、適度な塩分補給を心がけてください。 熱中症のサインとなるのは、顔がほてる、手足が痺れる、めまいや立ちくらみがする、足がつりやすくなる、軽い頭痛や腹痛、吐き気がしてくる、といった症状です。少しでも体調に異変を感じたら、すぐに涼しいところで休憩し、体温を下げることが重要です。 熱中症警戒アラートが北海道や北陸、関東から九州、沖縄にかけての多くの地域に発表されています。東北をはじめ熱中症警戒アラートが発表されていない地域も、暑さ指数が31以上と熱中症対策が欠かせない状況です。 熱中症警戒アラートが発表されたところでは、熱中症にかからないよう積極的に取るべき行動が5つあります。1. 外出はできるだけ控え、暑さを避けましょう。熱中症を予防するためには、暑さを避けることが最も重要です。不要不急の外出は、できるだけ避けてください。 屋内では昼夜を問わずエアコンなどを使用して部屋の温度を調整しましょう。2、屋外やエアコンが設置されていない屋内での運動は原則中止や延期をしましょう。3、普段以上に熱中症予防行動を実践しましょう。喉が渇く前にこまめに水分を補給したり、 なるべく涼しい服装を心がけたりしてください。4. 熱中症のリスクが高い方に声かけをしましょう。高齢者や子供、持病のある方、肥満の方、障害のある方などは熱中症にかかりやすいため。夜間でもエアコンを使う。こまめな水分補給を心がけるなど、周りの方が声をかけてください。 5. 暑さ指数を確認しましまょう。厚さ指数は時間帯や場所によって大きく異なります環境省熱中症予防情報サイトなどで確認して暑さ指数を行動の目安にしてください本文字案式をくらべてみ全国的に。 기온이 빠른 페이스로 각지으るような暑さが続きま 전국적으로 기온이 빠른 페이스로 올라 각지에서 푹푹 찌는 듯한 더위가 이어집니다. 최고 기온은 마찬가지로 高 35도 이상의 猛暑日 지점이 늘어そうです 최고 기온은 어제와 같거나 더 높고 섭씨 35도 이상의 맹서일 지점이 늘어날 것 같습니다. 나일리크 허더 기온 하강이 오이타 a 현 히타시で 39도と九州北部は 4 0도に迫るところもあるでしょう 내륙일수록 기온이 올라 오이타현 히타시에서는 섭씨 39도, 규슈 북부는 40도에 육박하는 곳도 있을 것입니다. 특히 홋카이도では キタミシ帯オビヒロシは39度予想実際に39度まで上がれば、共に過去イ位の値を更新することになります。特に、h o k k a i d はキタミシオアオビヒロシ3 9度です。シル3 9度までオルミアンとゴッド・ボド・カゴ・イリエ・カプセル・ケ全国的に体に応える暑さで、 熱中症に警戒が必要です全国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  내마이 아타치, 쿠라미가する, 足がつりやすくなる,軽い頭痛や腹痛,呼気키がしてくるといった症状です 열사병의 신호가 되는 것은 얼굴이 달아오르거나 손발이 저이거나 어지럼증이나 현기증이 나거나 다리에 쥐가 나기 쉽고 가벼운 두통이나 복통, 메스꺼움이 오는 것과 같은 증상입니다. 少しでも体調に異変を感じたら すぐに涼しいところで休憩し、体温を下げることが重要です。조금이라도体の異常を felt した場合は、すぐに涼しい場所で休憩を取って体温を下げること重要熱中症警戒アラートが北海道や北陸、関東から九州、沖縄にかけての多くの地域に発表されています。 열사병 경계 경보가 홋카이도와 호쿠리쿠 간토에서 규슈, 오키나와에 걸친 많은 지역에 발표되어 있습니다. 동북을 포함해 뜨중상 경계 알라트가 발표되어 있는 지역도 3 1 이상으로 뜨중상 대책이 절대 빠질 수 없는 상황입니다. 도오쿠를 비롯해 열사병 경계 경보가 발표되지 않은 지역도 더위 지수가 30일 이상으로 열사병 대책이 필수적인 상황입니다. 넷즈쇼 계戒アラ라ト가발보되れたところでは熱中症に가からない서う積極的に지るべ서行動が5つ지않ます 열사병 경계 지않가발지된곳에서는열사가에지리지않도서 적극적으로 취해야 할 행동이 5가지 있습니다. 1. 첫째, 외출은 가능한 한 자제하고 더위를 피합시다. 熱中症を予防するためには暑さを避けることが最も重要です. 열사병을 예방하기 위해서는 더위를 피하는 것이 가장 중요합니다. 그여후휴의 외출은 できるだけ避けてください. 불효불급한 외출은 가능한 한 피해 주십시오. 屋内では夜をわず에어컨などを使用し에서는 주야를 불문하고, 에어컨 등을 사용하여 방의온도를 조정합시다. 2. 屋外や 에어컨이 설치되어 있지 않은 욕내에서의 운동은 원칙 중지야 연기합시다. 둘째, 옥외나 에어컨이 설치되어 있지 않은 옥내에서의 운동은 원칙적으로 중지나 연기를 합시다. 3. 단이이추 실천합시다. 셋째, 평소 이상으로 열사병 예방 행동을 실천합시다. 목이 마르기 전에 마めに水分を補給したりなるべく涼しい服装を心がけたりしてください 목이 마르기 전에 꼼꼼하게 수분을 보급하거나,가급적 시원한 복장을 명심해 주십시오. 4. 熱中症のリスクが高い方に声かけをしましょう熱째열사병의リスクが 높은 분에게 안부를 여쭙시다. 高齢者や子供、持病のある方、肥満の方、障害のある方などは熱中症にかかりやすいため。高齢者らおりに、持病に있는분、病まん인분、장애が있는분등は熱殺病へか리기쉽기때문め。夜間でもエアコンを使う。こまめな水分補給を心がけるなど、周りの方が声をかけてください。 야간에도 에어컨을 사용할 것, 세심한 수분 보급을 명심할 것등 주위 분들이 안부를 물어주세요. 5.暑さ指数を確認しましょう. 5. 더위 지수를 확인합시다.暑さ指数は時間帯や場所によって大きく異なります. 더위 지수는 시간대나 장소에 따라서 크게 다릅니다. 環境省、熱中症予防情報サイトなどで確認して、暑さ指数を高度の目安にしてください。 환경성의 열사병 예방 정보 사이트 등에서 확인하여 더위 지수를 행동의 기준으로 삼아 주십시오. 중요한 단어나 표현을 알아보겠습니다. 의다르. 찌닥, 무덥다. 의다르. <놀람> 猛暑日北斎 <사> 猛暑日地点地점・長所。地点,地点内陸 <내륙 S 2> 内陸内陸更新検診アップデート更新,更新,更新熱中症 열사병, 일사병, 뜨거운, 염분 보급, 염분 보충, 염분 보급, 하기계, 메스꺼움, 구토감, 하기계, 이행, 이상 변화, 이변, 이행 熱中症警戒アラート。열사병경보알림。熱中症警戒アラート。暑さ指数。더위지수暑さ指数。積極的。적극적。積極的。控える。자제하다、参加だ。 控える、予防する、予防하다、予防する。不要不急、不料不급。不要不急。問わず、輪불문하고。問わず、原則、원칙、原則。原則 実践実践。水分補給水分補給,分補給声かけ声かけ高齢者者高齢者 고로가ける. 마음가짐을 갖다 유념하다. 고로가ける. 시간대. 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 미야스니스르. 기준으로 삼다 참고하다. 미야스니스르. 전체 뉴스를 다시 한번 들어보겠습니다. 全国的に気温が早いペースで上がり、各地でうだるような暑さが続きます。最高気温は、昨日と同じか、さらに高く、35度以上の猛暑日地点が増えそうです。内陸ほど気温が上がり、大分県日田市で39度と、九州北部は40度に迫るところもあるでしょう。 特に北海道では北見市と帯広市は39度予想、実際に39度まで上がれば、共に過去1位の値を更新することになります。全国的に体に応える暑さで熱中症に警戒が必要です。こまめな水分補給、適度な塩分補給を心がけてください。 熱中症のサインとなるのは、顔がほてる、手足が痺れる、めまいや立ちくらみがする、足がつりやすくなる、軽い頭痛や腹痛、吐き気がしてくる、といった症状です。少しでも体調に異変を感じたら、すぐに涼しいところで休憩し、体温を下げることが重要です。熱中症警戒アラートが、 北海道や北陸、関東から九州、沖縄にかけての多くの地域に発表されています。東北をはじめ、熱中症警戒アラートが発表されていない地域も、暑さ指数が31以上と熱中症対策が欠かせない状況です。熱中症警戒アラートが発表されたところでは、熱中症にかからないよう、 積極的に取るべき行動が5つあります。1. 外出はできるだけ控え、暑さを避けましょう。熱中症を予防するためには、暑さを避けることが最も重要です。不要不急の外出は、できるだけ避けてください。 屋内では昼夜を問わずエアコンなどを使用して部屋の温度を調整しましょう。2. 屋外やエアコンが設置されていない屋内での運動は原則中止や延期をしましょう。3. 普段以上に熱中症予防行動を実践しましょう。 喉が渇く前に、こまめに水分を補給したり、なるべく涼しい服装を心がけたりしてください。4. 熱中症のリスクが高い方に、声かけをしましょう。高齢者や子供、持病のある方、肥満の方、障害のある方などは、熱中症にかかりやすいため。夜間でもエアコンを使う。 こまめな水分補給を心がけるなど、周りの方が声をかけてください。5. 暑さ指数を確認しましょう。暑さ指数は、時間帯や場所によって、大きく異なります。環境省熱中症予防情報サイトなどで確認して、暑さ指数を行動の目安にしてください。 마지막으로シェドイング연습입니다。全国的に気温が早いペースで上がり、各地でうだるような暑さが続きます。全国的に気温が早いペースで上がり、各地でうだるような暑さが続きます。最高気温は昨日と同じか、さらに高く35度以上の猛暑日地点が増えそうです。 最高気温は、昨日と同じか、さらに高く35度以上の猛暑日地点が増えそうです。内陸ほど気温が上がり、大分県、日田市で39度と九州北部は40度に迫るところもあるでしょう。内陸ほど気温が上がり、大分県、日田市で39度と九州北部は40度に迫るところもあるでしょう。 特に北海道では北見市と帯広市は39度予想、実際に39度まで上がれば、共に過去1位の値を更新することになります。特に北海道では北見市と帯広市は39度予想、実際に39度まで上がれば、共に過去1位の値を更新することになります。

熱中症のサインとなるのは顔がほてる。手足がしびれるめまいや立ちくらみがする。足がつりやすくなる。軽い頭痛や腹痛、吐き気がしてくるといった症状です。熱中症のサインとなるのは顔がほてる。手足がしびれるめまいや立ちくらみがする。足がつりやすくなる。軽い頭痛や腹痛、吐き気がしてくるといった症状です。 少しでも体調に異変を感じたら、すぐに涼しいところで休憩し、体温を下げることが重要です。ですでです熱中症警戒アラートが、北海道や北陸、関東から九州、沖縄にかけての多くの地域に発表されています。 熱中症警戒アラートが北海道や北陸、関東から九州、沖縄にかけての多くの地域に発表されています。東北をはじめ熱中症警戒アラートが発表されていない地域も、暑さ指数が31以上と熱中症対策が欠かせない状況です。 東北をはじめ、熱中症警戒アラートが発表されていない地域も、暑さ指数が31以上と、熱中症対策が欠かせない状況です。熱中症警戒アラートが発表されたところでは、熱中症にかからないよう、積極的に取るべき行動が5つあります。熱中症警戒アラートが発表されたところでは、 熱中症にかからないよう積極的に取るべき行動が5つあります。1. 外出はできるだけけ控え、暑さを避けましょう。1。外出はできるだけ控え、暑さを避けましょう。熱中症を予防するためには、暑さを避けることが最も重要です。 熱中症を予防するためには暑さを避けることが最も重要です。不要不急の外出はできるだけ避けてください。不要不急の外出はできるだけ避けてください。屋内では昼夜を問わずエアコンなどを使用して部屋の温度を調整しましょう。 屋内では昼夜を問わずエアコンなどを使用して部屋の温度を調整しましょう。2. 屋外やエアコンが設置されていない屋内での運動は原則中止や延期をしましょう。2. 屋外やエアコンが設置されていない屋内での運動は原則中止や延期をしましょう。 3. 普段以上に熱中症予防行動を実践しましょう。3. 普段以上に熱中症予防行動を実践しましょう。喉が渇く前にこまめに水分を補給したり、なるべく涼しい服装を心がけたりしてください。喉が渇く前にこまめに水分を補給したり、なるべく涼しい服装を心がけたりしてください。 4. 熱中症のリスクが高い方に声かけをしましょう。高齢者や子供、持病のある方、肥満の方、障害のある方などは熱中症にかかりやすいため。 高齢者や子供、持病のある方、肥満の方、障害のある方などは、熱中症にかかりやすいため。夜間でもエアコンを使う。こまめな水分補給を心がけるなど、周りの方が声をかけてください。夜間でもエアコンを使う。こまめな水分補給を心がけるなど、周りの方が声をかけてください。 5、厚さ指数を確認しましょう。5、厚さ指数を確認しましょう。厚さ指数は、時間帯や場所によって大きく異なります。厚さ指数は、時間帯や場所によって大きく異なります。環境省熱中症予防情報サイトなどで確認して、 暑さ指数を行動の目安にしてください。環境省、熱中症予防情報サイトなどで確認して、暑さ指数を行動の目安にしてください。すがしゃすみだ。どしょどうみでしょだみょん、ちょあよ、どぐるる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 る 쉐도잉 일본어 영상의 원고를 PDF 파일로 다운받으실 수 있습니다. 그럼 다음 뉴스에서 뵙겠습니다.